この最大傾斜35度は B のジャンプダイソンほぼ一緒の角度であります。怖い。この宮舘ダムは下から登ってくるから高さ156メートル、わああやってるんだ、長さ約400メートル、正解値は200万立方メートルで、重力式コンクリートダムとしては日本一の規模を誇っております。日本一だって。このダムによって食べられる水の量は箱根の芦ノ湖と同じ量の約2億トンでございます。宮舘ダムでは4月から11月までの毎週水曜日と毎月第2日曜日、そして毎週第4日曜日の午前11時と午後2時より各6分間これでもずっとここにいる。ダムの下に着きますと、ロードトレイン愛車号が皆様をお待ちしております。この愛車号は先日愛川公園とダム下を約6分間で運行しております。また先日愛川公園では歩いて約15分で行きました。たくさんの緑に囲まれ、とても気持ちよく散策して、すぐじゃないよ。